ノーザンテリトリーの北部に広がる世界遺産カカドゥ国立公園です。そこには数万年前に先住民族が描いた壁画が残されています。雷の神と言われるナマゴンです。ナマゴンが肘と膝とを打ち合わせて稲妻を降らせた時、地上に楽園ができたと伝えられています。先住民族はそれぞれの部族に神がいます。この壁画は雷を神としていた部族が残したものと言われています。F. Fable. 取材班は雷と先住民族のつながりを求めて車を走らせました。ここはノーザンテリトリーの東の端、ダーウィンから車で4時間の町ナランバイです。オーストラリアの中で先住民族アボリジニが最も多く暮らす土地です。雷を神とする部族があると聞き、その村を訪ねました。雨季を迎え、村の男たちはユーカリの林に出ていました。長老のジャルさんです。ジャルさんが軽く木を叩き音を聞いています。乾いた音のする木を選んで切り倒していきます。この選び方には実は訳があります。切り口を見ると木の芯はシロアリに食われていました。ジャルさんは叩いて音を聞くことで空洞ができているかどうかを確認していたのです。ジャルさんの息子がユーカリの木で何かを作り始めました。芯をくり抜いています。くり抜きやすいようにシロアリに食われている木を選んでいたのです。彼らが作っていたのは世界最古の木管楽器と言われているディジュリドゥという笛です。実はこの音、雷が鳴り響く様子を表現しています。雨季を迎える祭りの時、これを吹くのです。Nakayo, kalag ka, arutan, kurtuanan, ngayon na, milkanan, kanyar ma, ngayon na yakabinin, pilitang yako, kaya makilitan liwan ang katuan ng milkanan ay yakabinin. 村の人たちは祭りの練習を始めました。雷に感謝する踊りです。
この部族に代々伝わる祭りの日を間もなく迎えます。G. God of Thunder. 雷を神とする信仰はアボリジニだけではありません。こちらは天空を支配するというギリシャ神話の神ゼウス。ローマ神話に登場する気象現象を司る神ユピテル。そしてインド神話の軍神インドラ。いずれも雷を自在に操る神として崇められています。そして古くから日本でも雷は神様として祀られてきました。有名なのが浅草にありますこちら浅草寺の雷門です。この大きな提灯、皆さん一度は何かでご覧になったことがあると思います。その裏側に何と書いてあるかご存知ですか？裏側には風来神門と書いてあるんです。実は江戸時代から風来神門を略して雷門と呼んでいたそうなんです。雷門は平安時代、浅草寺を風水害や火災から守るために作られたと伝わっています。門に向かって右側に風神が、そして左側に雷神が祀られています。見てください、この表情、ゴロゴロドーンと聞こえてきそうな強そうなお顔です。日本で雷神は厄除けの神様として祀られています。また雨を降らせ農作物の生育に欠かせないことから農耕の神様としても祀られています。一方こちらは学問の神様として知られる菅原道真。その死後天変地異が頻繁に起こりました。これは道真が雷を自在に操る天神となったためとも言われました。雷が鳴ったら蚊帳の中に逃げ込んで桑原桑原と唱える日本の慣習。これは道真の領地であった京都の桑原には雷が落ちなかったという言い伝えから来ているとも言われています。人々は雷に恐れをなした一方で神として敬ってきたのです。